どうも皆さんこんにちは。簡単ウクレレ教室ガズレレのガズでございます。今日はですね、ちょっとウクレレに関するちょっと動画をですね、撮影しようかと思っております。例えば大好評で、販売と予約を受け付けている G ラボのウクレレたちなんですけど、ガズもいつも皆さんご存知のように毎日毎日ガズレレ YouTube チャンネルで使用しております。そしてですね、その G ラボのウクレレたちを使っていったら1年後どうなってるのか、2年後どうなってるのか、3年後どうなってるのかというのをガズが使用している G ラボウクレレを、見ながらですね、皆さんこの経年変化っていうでしょうか、この G ラボウクレレが使用していったら1年後2年後3年後どんな風に、要は ガズの表現で言うと育っていくのか、この育てる感覚こそがこの G ラボウクレレの楽しいところでございまして、もう完全要は無垢材ですよ。もう単板仕様ですかね、ハンドメイド単板のすごく慣れのいいウクレレが経年変化で育っていく様子をちょっと皆さんにシェアしようと思います。ちょっと皆さんこちらご覧ください。今ダラララとこうカメラを舐めていただいてるんですけど、はい、これブラックビューティーモデル、ここ書いてます。はい、2022年8月なってますね。これ2022年8月なんですよ、僕の手に渡ってきたのは。はい、これとか、はい、こっちはじゃーん、ガズモデルでございます。ガズモデルは2021年の7月なんで、これ1年半前ですね。はい。はい、これガズモデル。で、これが、薄レレのコンサートモデルなんですけど、はい、これね、薄レレのコンサートモデル。2021年6月に我が家に入ってきたと。これなんでね、ガズの家に来たのがわかるかというとね、いつもね、ガズはこうやって書いているんですよ、自分で。いつ自分の手元に届いたかなって、こういうのはですね、ここの、この中にほら、2021年7月って書いてあるでしょ。こうやってですね、いつ自分の手に入ったかっていうのをね、ここにいつも書いてるんです。これは2022年8月って書いてあるでしょ。はい。で、次、こっからも、これも2021年3月。これはですね、はい。これは薄レレのソプラノです。これいつもハニーが使ってるやつですね、メインの。はい。で、一番古いのがこちら。これがもうファーストモデルです。ガズのわがままウクレレの2019年7月なんで、これ3年半前です。はい、こんな風なラインナップで、ちょっとこれからですね、このウクレレたちがどんな様子に育っているかを、ちょっと濃厚にドアップで塗装の感じとか、この、なんかね、指板の感じとかを見ていきたいと思います。それでは、一個ずつ見ていきましょう。まずね、古い順から見ていこうかなと思います。はい、そしたらですね、一本ずつどんな感じか見ていきましょう。これ、2019年7月、3年半前に作られた G ラボのウクレレです。これがまず、このあれですよね。わがままウクレレのこのファーストモデル。ヘッドもこう、ちょっと大きいタイプで、横に出てる。今ね、このペグね、縦のやつに変わりつつありますけど、はい、ここ見てください。2019年って書いてあります。はい。この使用感を見ていくと、やっぱりね、突筆すべきは、ここわかる？ここにちょっと、くぼみがあるのわかります？指板に。ここの部分なんですけど、もうね、へこんでんですよね、ここ。いっぱい引きすぎて。これが、ほら、この、影に通すと分かる。こういうのがね、いい味を出してるんですよ。はい。もうこの辺もですね、もういい感じに、なんて言うんでしょう。飴色になってくるっていうのかな。で、ここですよ。これガズの引き方にもよるんですけど、ここの指板のこの余ってる部分がですね、もう引き込んで引き込んで、もう木がですね、こんな感じにこうなんか神社仏閣の木みたいにね、もう気合が入ってます。3年ぐらい引くとこういう風にね、貫禄が出てきて、このたくましい木材で育っていきます。そして、このボディのところのね、見える？このピカーッとしてるの。本来はこういう塗装なんですよ。これマットなんで、つや消しなんですけど、引き込むところは塗装で手が当たるんでね、ピカピカになるんですよね。こんな風に。この光の加減でわかるかな。こっちもです。ほら、ここ、ツルッツルになってるでしょ？でもこっちは、ほら、本来はこの塗装だったはずなんですよ。このマット塗装でね。で、ここのブリッジのところもこう、ツヤが出てきてですね、もうなんか、すごい味が出てます。はい。これ3年ぐらい使うと、このぐらい育ちますよという、恒例でございます。恒例っていうのは、すごいいい例えってことですよ。ネックの後ろも見て、このよく使うところはですね、もう、ツルッツルのもうピッカピカです。やっぱこんだけ引き込むとですね、やっぱウクレレももう本当に飴色の飴音のね、とろけちゃうようないい音になってきますということでございます。はい、これが3年半使った G ラボウクレレの姿でございます。皆さんもですね、もし G ラボのウクレレをゲットしていただいたら、まあこのぐらいまではもう育てていただいてですね、弾けば弾くほどいい音に育ってきますから。
これが G ラボウクレレの特徴です。ここすごいですよね。はい。もう当然鳴りはいいですよ。はい、じゃあ次のモデル行ってみましょう。はい、次のモデルのご紹介です。次のモデルはですね、いつもハニーさんがですね、メインで使ってる G ラボの薄レレウクレレ、ソプラノサイズです。はい、これはここに書いてあるように、2021年の3月なんで、1年9ヶ月ですね。まあ、ほぼ約2年前、試作購入したら2年前かなって感じですけど、これもちょっとじゃあ、じっくりアップで見て。はい、まずヘッドですけど、この時期からね、このまっすぐなこのペグになってます。このペグは、1対1で回るんじゃなくて、ここにギアが入ってて、確かね、なんか何回か回すと、これ、だからすごくチューニングしやすいんで、すごい画期的なペグを、この頃から採用していてですね、もうすっかりこれに慣れちゃうとね、もう最高に使いやすいペグになってます。はい、ガズのね、両親が作ってる水引きがここにセッティングされてますよ。さっきもされてたけど。で、ハニーさんのウクレレ薄レレなんですけど、ハニーさんも結構もうここのところとかね、指板にこの引くところはね、くぼみができてて、いい感じにこう育ってきてますね。1年9ヶ月ですね。この辺で見るとね、わかりますね。この職人仕事の手仕事がもう素晴らしいので、こういうところもですね、もうすごいいい感じの照りが出てて、で、ここも見て、ほら、ピカピカです。ハニーさんですからね、これ使っていたのは。ハニーさんもやっぱり結構引き込んでいるんだなというのがよくわかりますね。この辺がこのわがままウクレレの、本来は艶消しなんだけど、自分がよく使うところがすごく輝いてくるっていうのが、勲章と言いますかですね。これが嬉しいやつなんですよ。これが経年変化。まるでこうジーンズがね、自分の柔らかい体にフィットするような、レザーのね、バッグが、いつも使っていて、こう、馴染んでくるみたいな、そんなような育て方ですね。はい。ジーラオークレレですね。はい。この辺も、このブリッジも、とろーっとしてるような色味になって、ね、ここもいつも、まあ、アワルペジオとかするときは触れますからね。はい。で、ここの指板のところもね、ハニーさんも結構ここもいい感じで、ほら、ね、育ってますよね。この神社仏閣風の。はい。ハニーさんのウクレレもなかなか素晴らしいスタイリッシュでございます。はい。後ろを見ても、こんな感じで、はい、ネックの握りのところもやっぱり、このコードを押さえるよく使うところはね、ピカーっとして、いい輝きになっております。はい、ここに書いてある。2021年3月25日にこのウクレレは我が家にやってきたそうでございますけれども、はい。ハニーさんのウクレレも、立派に育って、いい音してるんですよ。これも皆さんね、夫婦でセッションとかでハニーさんの音を見て、音聞いてもらったらわかるけどね。はい。これが、ソプラノの薄レレの、1年9ヶ月使用したモデルでした。はい。次のウクレレ見ていきましょう。はい。次のウクレレはガズがですね、主にデスク周りで使っていて、このウクレレで実は、コードを書き起こしたり、手軽に使っているんですけど、このウクレレははい、2021年6月なんで、ちょうど今から1年半前に、ガズの家に、到着したよというウクレレです。薄レレのコンサートモデルになります。はい。薄レレコンサートモデル。ちょっとね、さっきのハニーさんのより大きくなってます。ここに書いてある2021年6月って書いてありますね。はい。こうやって書いておくとね、いいですよ。皆さんもね、ウクレレ買ったらこうやって書いておくといいと思います。じゃあちょっと詳しく見ていきましょう。さあさあ見ていきましょう。これ薄レレのコンサートモデルでガズがよく使ってるやつ。まあ、これ実は一番このウクレレは、日常的に触ってるかもしれません。これリビングルームにこれ置いているウクレレなんでね。はい。この辺の指板。ああ、綺麗ですね。木目もこう、いい感じで。これもね、相当引き込んでるんだけど、これはあれだな。結構これ指板は丈夫な木材なのかな。はい。この辺のフエット脇のこの仕上がりももう最高でございます。職人仕事。ここ見て。やっぱりここはですね、引き込んでますね。こういうのがですね、テンションが高まる瞬間でございます。皆さんもこのぐらいにはもう育ててほしいなと。引けば引くほどこれがね、いい感じになってます。数の引き方とこの辺よく掴んでね。はい。はい。そして、ピカッとしている感じはどうでしょうか。うわー、かなりピカピカですね、これも。いいピカピカ加減です。こっちもね、こっちもすごいですよ。これはもうやっぱり引き込んでるとすぐこれがね、この輝きが嬉しいやつです。ジーンズのようなレザーのような自分に馴染んでくる自分色に育てる喜び、ジーラボウクレレ、そこを大事にしてますからね。その人の色に染まってくるという。このツルツル剥げてくるところも、その人によって位置はね、違うと思うんでね。それがね、素敵なところかなというふうに思います。はい。で、こっちはほら、マット塗装だから、本来はこの塗装なんだけど、はい、こんな風にツルツルになりますよ。嬉しいね、これが。いい音するんです、これも。はい。こんな感じの、前傾になっております。ねえ、これ。もう、佇まいがいいもんね。
はい。じゃあちょっとこっちを見てみると、こっちも、まあまあ、同じようにネックのところが、こういうふうにつるーっとなってて、この素晴らしい芸術的なこのネックのカーブですよ。はい。このね、ペグもこのペグを使ってます。はい。薄レレだからこんなに薄いのに信じられないほどのいい音。これはね、ガズレレの動画見ていただいたらもういろんなところでもこれも使われているんでね、ちょっと探してみてもらって、今日はね、音のチェックというよりはこの、経年変化でどんな感じなのか。この縁もよく見るとすごいですね。ここいつも肘が触れてるから、ここ他のウクレレもきっとすごいことになってたんだろうな。ほら、ピカーとしてますね。こういうところがこの新品にはないですね。やっぱりこう、いぶし銀といいますか、使って使って育ってきた美しさ。これを大事にしてますから、皆さん、Gラボのウクレレをゲットしてもらったら一生もんですから、それをもうずっと育てていく。これがいいと思いますね。はい。じゃあ次のウクレレ見ていきましょう。はい、次はですね、ガズが一番使っているであろうね、動画撮影で。ガズモデルです。これは2021年の7月に来た、コンサートモデルです。その前はね、もうちょっと前、2年ぐらい前に、ソプラノウクレレのガズモデルを使ってたんですけど、最近はこのコンサートモデルずっとメインになってるんですけど、さあちょっとこれもですね、見てもらうとわかるけど、これ今回ね、この、ガズモデルからこの塗装がこう、艶がある、ね、グロス塗装になってるね。これの経年変化、見ていきましょう。はい、ヘッドでございます。こっちはグロスフィニッシュといって、こう、艶がある塗装なんでね、すごいピカピカで美しいんですけど、これ、最初に言っときますけど、やっぱりね、こういうウクレレっていうのは、ホコリが積もったりするのすごく、目立つんで、いいも悪いもめっちゃ掃除するようになります。さっきの、わがままウクレレ的な、この、さっき見た、こういうマットな塗装のやつって結構ね、ホコリ目立たないんですよね。こう、艶消しになってるんで。だけど、こっちのグラスフィニッシュはもうピカーっとしてるんで、そういうところはね、プラス思考で捉えてもらうといいと思います。常に綺麗にしておきたくなる、そんなね、美しさがあります。はい。こう、芝を見ていっても、いや、いいですね。この、引き込まれてるな、やっぱりこの、芝のこのくぼみ。皆さんも自分のウクレレちょっとここ見てみ。面白いですよ。なんか、この木がね、いい感じでこう、なんつうのかな。まあ、ちょっと汚い表現だけど、自分の手のね、油とか、そういう要素もいっぱいこう、ここにね、愛と情熱とともにここにこう、染み込んでいくというか、ね、音楽をやるエネルギーがここに、こう、染み込んでいくわけですからね。はい。これ、ガズモデルはこのポジションマークでございます。このポジションマークの形って知ってました？皆さん。このブリッジの形なんですよ。このブリッジの形をこっちにこう持ってきている。これが G ラボのガズモデルの特徴でございます。まあ、他のモデルもこのね、ポジションマーク採用してるんですけど、これはね、こっちとちゃんとこうやって見ていただくとわかるけど、ちゃんとこの、並びがいいように考えられておりますと。はい。そして、指板をこうやって見ていくと、はい。見てください。やっぱりここのネックのエンドのところは、ここすごいですよね。やっぱり引き込んでくると、ここがね、こう美しい天然の木材、良質な木材を使ったこの感じ、いいです。美しいです。で、こっちはグロス塗装なんで、もちろんもうね、ピカピカ、今ハニーがもう反射して映ってるの、手振って。みんな見えるかな？ピッカピカです。これはすごくね、だからプラス思考で捉えてもらうといいと思います。すごい綺麗にしておきたくなるウクレレです。この木目見てください。この選び抜かれた、この、美しい木目。なぁ、吸い込まれちゃう。ほんと。もじゃくんセレクトの最高品質の木材なんで、そこのね、木材の感じをご安心くださいということです。これが、ガズモデルですね。1年半使ったガズモデル。ちょっと後ろの方を見ていきましょうか。はい。こっちもなんかだいぶ雰囲気が違いますね。このツヤがあると。もうピッカピカです。こういうのはですね、またグロスフィニッシュ独特の、こう、嬉しさと言いますかですね。はい。つるーっとして美しいです。これがガズモデル。1年半使ったガズモデルの、姿でございました。これもどんどん育って、まだまだこれも育っていきますよ。はい。まだたった1年半ですね。皆さんも本当一生もんのウクレレ、育てたいウクレレ、手にしていただけるといいなと思います。はい、じゃあ次のウクレレ。はい、次はですね、はい。これは新しいよ。2022年8月。なんでまた5ヶ月です。今12月なんでね。はい。ブラックビューティーモデル、薄レレコンサートサイズ。これもね、美しいウクレレなんですよ。これ、最近ね、結構登場する機会が多いんですけどね。すごいいいでしょ。これはね、もじゃくんとガズがですね、もう散々こう、腰を合わせようと言って、プランを立ち上げて、試行錯誤の末に、
たどり着いて完成したというね、ちょっとガズもこれはね、ガズモデルと同様にね、こう思い入れがあるウクレレなんですけど、これもちょっと見ていきましょう。はーい、これが、ヘッドのところなんですけど、これ、当たり前ですけどね、まだ、5ヶ月しか経ってないんで、もうピッカピカですよ、本当に。まあまあ、でもまあ一応ね、さーっと同じ流れでこう撮っていこうと思うんですけど、このね、ブラックビューティーモデル、このネックのバインディングが結構特徴的で、バインディングっていうのはこのネックの縁取りです。これ美しいでしょ、すごく。はい。このね、白と黒のコントラストが、すごい素晴らしくて、ピアノっぽい印象ですね。で、ここのポジションマークは、これ、アバロンガイといって、ちょっとね、上等な貝が使われてるんですよ。この G のところもそうですけど、はい。これが、まあ、形はね、さっきも言ったけど、このブリッジの形と同じ形になってるんですけど、はい。このアバロンガイっていうのを、使用してまして、だいぶね、ちょっとね、様相が違う感じですね。で、ここのところも、他のものに比べたらですけども、そろそろここもちょっとね、気合が入りつつあるかなという感じですけど、これバインディング入ってるんで結構ガードされてる感はありますね。これがなんかまた包まれてる、指板が包まれてる感じ、縁取りがあってね。これがちょっとガズモデルとか、ファガママグレルとは違い、ブラックビューティーならではのこの特徴でございます。はい。ボディもまだまだピカピカ。まあ、新品同様ですね、これは。でもね、これ新品でもね、いい音してるんですよ。だからこれはね、ほんとあと1年、2年、3年使っていったらね、もうモンスターになることは間違いないと思いますね。はい。サイドもこんな感じで、薄レレなんでね。で、これはですね、皆さんガズレレ G ラボのウクレレをご購入の時にはね、わかると思うんですけど、いろいろこのボディの厚さが選べたり、フレットがね、何フレットまであるかっていうのをお選びいただけるんですね。なんで、その人それぞれによって、やっぱりそのね、感触っていうのは全然違うとは思うんですけれども、はい、これが、ブラックビューティーの、まだ5ヶ月しか経ってないんで、もう本当にピカピカで、これなんてもうなんか、ハニーさんを手振って思いっきり映ってる。これ映ってんですよ、ボディの裏に、ほら。そのぐらいのピカピカな仕上がりでございます。美しすぎ。はい。こんな風になって、ネックの後ろもこういう風に美しい、この、ラインを描いて、ね、しなやかなこのね、仕上がりの良さ。手仕事ですから、全部職人さんがこう削り出しております。一本ずつ。そういう感じですね、G ラブクレレ。で、今ね、ほんと大好評で、販売予約受付中なんで、ぜひ皆さん、概要欄に貼っときますが、ホームページ見に行くだけでも見に行ってください。本当に一生ものの育てていくウクレレ、ぜひぜひ、皆さんにもね、一本手に取ってもらいたいな、というふうに思っております。そして、最後になんですけど、ちょっとですね、皆さんにね、とてつもない我が家のね、大ボスをちょっと紹介したいと思います。ちょっと、ご期待ください。そういうわけで、我が家にね、大ボスがいるんです。大ボスって何やねんということだと思うんですけど、見てください。はい。1970年代のウクレレがあります。見て。50年前です。50年前って言ったら僕が生まれた年と同じぐらいのウクレレがあるんですよ。それがこれです。じゃーん。これはですね、カマカ。カマカというハワイ産の、まあ今もね、カマカありますけど、これはヴィンテージモデルと言われる、本当に当時の、1970年代に作られたウクレレが、ガズは持ってるんですよ。これもかなり前にも買ったんですけど、見てここに白い、シールで、カマカウクレレって書いてあると思うんですけど、これ白いシールだと70年代という特徴があります。これが金色だと60年代ということが分かっているわけですけど、何年まではちょっとね、まだガズも分からない。これもちょっと見ていきましょうか、細かく。さあさあ皆さん、50年前のウクレレですよ。でもすごくないですか？このウクレレはですね、とにかく軽い。そしてこれはハワイアンコアと呼ばれているハワイ原生のものすごい今となってはもう大変な希少な木材が使われていますね。で、これはスタンダードモデルなんで派手さはないウクレレだと思うんですけど、これオールハワイアンコアといってもうこの指板もネックもボディも全部ハワイアンコアです、多分。多分というかそうです。50年経ってもこのなんかもう芸術作品のようなもう博物館レベルだけど全然現役で使用できて、しかもガズはこれ結構レコーディングでもねかなり使っております。もちろんこういう引き込んでるところはこんな風に、塗装がこういう風にまあやれてる、そういう表現しますけどね、いい味を出してます。はい、50年ですからね、言うても。はい。この辺もこういう感じで、これも弦もここでみんな買えるからね。僕が買う前からも何十年も弾かれてきたウクレレだからこういう風になるんですけど、まあ本当に綺麗に保たれているなという感じで、はい。美しいですよね。だから G ラボのウクレレもこう50年経ってもこんな風にね、眺められるようなウクレレであることはもう間違いないと思います。そういうレベルで作られているものですからね。はい。こっちもすごくこう美しいカーブを描いていて、はい。もうなんかこれもう木工芸術。素晴らしい。
こういうものをね、やっぱりガズもいっぱい、この他にもちょっといろんなウクレレも持っていたり、いろんないいウクレレというものをいっぱい、触れてきたからですね、今僕らが展開している G ラボガズレレっていう、やっぱウクレレブランドにこう展開、していけるということで、やっぱりいい楽器はやっぱりね、問答無用ですごくいいので、そういうこともね、ガズも今もまだ勉強中だし、ベトナムで生み出しているモジャ君もですね、いつもそういう話、もすごい盛り上がるんでですね、まあこれを、まあこういう、なんていうのかな、すごく、なんていうのかな、もう50年も100年も弾かれるようなウクレレを、作っていくぞということでございます。はい、そういうわけでですね、Gラボのウクレレたち、経年変化でどんな風に進化を遂げて成長していって育っていくかっていうのを今日、紹介したいなという、そういう動画を撮らせていただいたんですけれども、今並んでますけどね、はい、こちらの大親分がいて、これ一番若造と大親分が隣にいるとか面白いなと思うんですけど、まあまあそうやってですね、皆さんも音楽ウクレレで始めていただいてですね、楽器ってやっぱパートナーでありツールであり、やっぱりすごい大事な存在ですから、一緒にずっと長い間一緒に成長していけるようなパートナーと出会えるのがすごくいいと思うんですね。それを選ぶときに G ラボのウクレレもですね、その中に入っていただけるとすごく嬉しいなというふうに思います。最高品質のウクレレなんで、ぜひチェックだけでもよろしくお願いします。さっきも言いましたけど、公式、ホームページが一番分かりやすいと思うんで、概要欄にねガズレレ公式ホームページ貼っとくんで、ぜひちょっとね覗くだけでも見ておいてください。そしてですね、12月24日はですね、今ご覧いただいているガズレレ YouTube チャンネルでどなたでも参加できるガズレレクリスマスパーティー大セッションやりますよ。これ皆さん16時からの開催になってますんで、ぜひともガズレレ YouTube の前でお待ちください。一緒にクリスマスパーティーをしていきましょう。今日はご覧いただきましてありがとうございました。さよなら、バイバイ、イエーイ。